はい、ということでね、今日もね、スシローペロペロ事件なんですけれども、あ、これね、これ、これです、これで、今日はですね、これに関して何をやるかっていうと、なんとですね、イギリスでも報道され始めたってね、そういった話とか、すごいですよね、イギリスまで行ってるっていうね、そういう話とか、あとですね、事件が起きたあのですね、岐阜県の店舗、だから事件が起きたそのものの店舗ですよね、事件が起きた店舗で今ですね、えらいことになってるとかね、あとですね、また今度はですね、お母さんに直接取材をしたっていうね、そういう話とか出てます。あとね、おまけレベルで今回のようなですね、バカッターの解決策のアイディア、お寿司屋さんをこういう風に変えたらね、これな、解決するんじゃないかってね、そういうアイディアとかも出てるんで、そういったのを含めてね、今日話をしていこうと思います。今日はね、そんな話です。はい、ということでですね、今日はね、最初ちょっとね、最初これからいきましょうか。これですね、前に紹介した今回の事件って韓国とか中国でもね、結構ね、拡散されて報道されてるんですけれども、今度はね、なんとね、イギリスで報道され始めたってね、そういったニュースなんですよ。しかもこれがですね、結構こう中国なんかでは今回の件っていうとね、SNS とかで広く拡散されてたんですけれども、今回ね、イギリスの場合っていうと、ちょっとびっくりしたのはですね、何が起こったかっていうと、イギリスの BBC ニュースで紹介されてました。すごいことになってますよね。で、これがね、はい、こんな感じで、タイトルがですね、Japanese Enlarged by Sushi Dinner Food Prank Videos って感じですね。そういうタイトルになってます。まあだからね、直訳すると、寿司屋でのいたずら動画に日本人が激怒みたいなね、そういったタイトルになってます。こんな感じね。でですね、書いてあった内容っていうと、特段ね、特別なことは何も書いてなかったんですけれども、だからね、他の記事と同じように、今回ですね、まあ、いたずら動画みたいなのがこれ、SNS に投稿されて、で、それがですね、4000万回再生されてるとか、あとですね、それによって、お寿司屋さんっていうのは対応に追われていて、で、スシローのですね、株価ってのは 5% 下落で、今ですね、裁判とかにもなりそうってね、そんな感じの話が書いてありました。だから普通なんですよね。はい、そして次いきます。次。これがですね、今日のね、ちょっとメインっぽい内容ですかね。これがですね、何かっていうと、今ですね、スシローのあのですね、動画が撮影された店舗が、もうだからね、事件が起きた店舗がえらいことになってるってね、そういったニュースです。岐阜県の店舗ですけれどもね。で、これがですね、週刊誌のフラッシュさんが実際にですね、あの岐阜県の店舗まで行って、まあ、調べてみた結果っていうかね、なんか、そのレポートをしてるんですよ。こんなことになってるってね、そんな内容です。これちょっとね、これフラッシュさん読んできますね。こうあります。スシローにはもう行けないという投稿が SNS に溢れていた2月2日20時。本誌が同店を訪れると、1台出るとまた1台入ってくる。駐車場は満車で、店内は家族客やグループ客で賑わっている。なぜ今、渦中の店を訪れたのか、常連だという年配の女性がこう語る。いつもの平日より2、3割客が多いね。この店は家族連れが多いんだけど、今日は若い男の子のグループが多いな。って言ってるんですけれども、それで、そこで店を出てきた利用客に聞くと、一人を除き、事件のことを知っていた。かっこ以下すべて20代男性。で、どういうふうに言ってるかっていうと、今日、会社の人と事件の話になって、じゃあ、ネタになるから見に来ようよ。って言って来てみたと。で、他にもですね、近くだし冷やかし半分で来ましたと、そういう風に言ってるんですよね。まあ、そんな感じで、とにかくですね、岐阜県のあの店っていうと話題だから行ってみようという人で、事件が起きたスシローの店舗は混み合っていたってね、すごい混んでるってことなんですよ、あの店舗はね。で、一方ですね、こんな現象も書いてあります。スシローから、だから事件が起きた岐阜県の店舗のスシロー、あそこの店舗のスシローから 2,3 分歩いた道路の向かい側にはライバル店のくら寿司がある。21時頃、駐車場は3割程度しか埋まっていなかった。で、利用客が言うにはこう言ってます。誰だってネットやテレビで話題のあっちの店の方が興味があると思いますよ。なんでこっちに来たかって、あ、だからこれですね、くら寿司の方に来てる人に聞いてるんですね。で、なんでこっちに来たのかって、いつもより空いてるからそれしかないですっていう風に言ってるってね、そういう感じですね。っていうことで、こんな現象が起きてるっていうね。だから、あの事件が起きたくら寿司はすごく混んでいて、で、一方ですね、近隣のくら寿司はいつまでも減ってるってね、そういう現象が起きてるってね、そういうね、記事が出てましたね。ってことで、これですね、本当にね、そのくら寿司がスシローにお客を取られていて、それで、まあ、駐車場がですね、3割しか埋まってないかはわからないですけれども、ただですね、でもね、スシローの方はね、増えてそうですよね。あのスシローですけれども。なんかこれですね、ブログとかでも、あのですね、事件が起きた岐阜県のスシローにですね、応援のために行ってみたってね、行ってみたらすごい繁盛してましたってブログのね、記事も見かけたんですよ、他にも。だから多分ね、本当にスシローね、岐阜県のあのスシローに限りですけども流行ってるってことだと思います。ただね、まあ、これは、あのね、岐阜県のあの店舗だから言えることで、やっぱりこうスシローですね、全体としてはやっぱり売り上げがね、下がってるんじゃないかと思うんですよね。例えばね、まさに今のね、岐阜県のあの店舗流行ってるってニュースについてた、これヤフーコメントですけど、こうなりました。これがですね、他のスシロー店には確実に負の影響が出ています。
今日の夕方に近所のスシローに行ったら、土曜日の夕方だというのに駐車場は空きスペースだらけで、待ち時間はなし、着席できた、フリーで回転してる寿司はなしで、オーダーのみ。要は発生点は盛況かもしれないけど、スシローをはじめ全ての回転寿司、外食産業に悪影響を及ぼしてるのでは。はてな、発生点付近のくら寿司が空いてるのだって異常でしょう。民事的なところではお気を据える意味で厳正に対応しながらも、どこかで手を打つんだろうけど、刑事的にはしっかりと法的な対応をしてもらいたいものですって書いてあるんですよね。だからやっぱ減ってるんじゃないかってことなんですよね。で、他にもですね、こう書いてあります。SNS 上では、今日行ってみたら、店内はガラガラ。夜の7時、見たことないぐらいスシローがガラガラやねんけど。昨日の夕方のスシローガラガラ。店員さんが予約が一件も入ってない。オープン以来初めてなんですって言ってた。などのコメントとともに、スシロー店内の閑散とした風景がアップされてる。とか、またですね、他にもね、スシローの吉祥寺店、吉祥寺パルコ店ですけれども、そこに行ってみたけれども、まあお客さんがね、激減かはわからないけれども、少なくともね、お客さんが増えてるみたいなことはなかったね。そういった記事もありましたね。あとこれですね、ひょっとしてですね、短期的に見ると、今ね、芸能人なんかがすごいね、スシロー応援みたいなことやってるんで、もしかしたらね、すごい短期的なスシローの売り上げって上がるところもあるかもしれませんけども、やっぱりそれもね、あくまで短期的なものでしょうし、やっぱり今回の件っていうと、長期的に見るとですね、マイナスの影響しかないと思うんですよね。あとね、これも気になった記事なんですけれども、次の話題いきます。次の話題。これがですね、前回ね、週刊誌のニュースポスト7がお父さんにね、直接会ってですね、取材してたんですけれども、今度はこれがですね、フラッシュさんがお母さんに取材してたんですよね。これちょっと読んできますね。こうあります。本誌は岐阜県内にある少年の自宅を訪れた。インターホンに向かって取材の趣旨を告げると、玄関のドアが開いた。少年の母だ。母は記者の質問する前に深々と頭を下げた。今回はもう、皆さんにご迷惑をおかけし、本当に申し訳ございませんでした。で、お母さんのね、見た目ですけれども、長い髪を後ろに束ねて、化粧気がない、淡い色で統一された装いは地味だが、少年に似て、整った顔立ちだった。まあだから美人だって言ってると思うんですよね。そして、こっからなんですけれども、こっからね、まああくまでこっから僕が一番気になった部分です。これどこかっていうと、こう書いてあったんですよ。お母さんが出てきて、で、続けてこう書いてあるんですよ。お母さんは赤ちゃんを抱きながら取材に応じてくれた。とね。いやだからね、なんか赤ちゃんがあってね。だからまあ、生まれたばっかりのですね、弟か妹がいるってことなんですよ。生まれたばっかりだったって感じなんですね。そういう家庭だったっていうね。だね、まあ個人的にはうーんって思っちゃいますよね。ただね、今回の件ってのはもうしょうがないというかね、スシローとしても引くわけにはね、いかないですからね。厳正にやるしかないんですよね。で、これがですね、スシローへ謝罪した話とか、で、その時はですね、お母さんも一緒に謝りに行ったみたいで、だからもうね、お父さん、お母さん、そして高校生の息子で、スシローに謝りに行ってるんですよ。あとね、お母さんの口からこんな言葉が出てきてます。これ、ちょっと読んできますね。こう言ってます。お母さんが言うにはこう言ってます。私も一緒に行きました。本人に相手様方の顔を見て、頭を下げてほしかったのと、私たち両親もどうしても謝りたいと思いましたので、無理にお願いして、お詫びをする時間を作っていただきました。だからスシローに時間を作ってもらって、謝らさせていただいたって言ってるんですよね。あとさらに続けてお母さんこう言ってます。悪いのは私たちなので反省してお詫びするということと、あちら様や警察の判断にお任せして償っていくことしか私たちにできることはないと思っております。って感じで、裁判なんかで決まったらもうね、それはそれで仕方ないんで、その分ね、払っていきます。払うしかないっていうね、考え方をしてるってことなんですよ。お母さんはね、もうそういうの思ってるってことなんですよ。しょうがない。それはね、償うしかないっていうふうにね、そう思ってるわけなんですよ。いや、皆さんこれどう思いました？多分ね、皆さんもね、僕と同じ気持ちになったと思うんですよね。いやー、もうってことになっちゃいますよね。なんかやっぱりこれね、お父さんもそうだったんですけれども、お母さんも明らかにね、ちょっとまともそうというか、多分ね、この時だけじゃなくて、本当にね、丁寧な人っぽいんですよね。だから多分ね、親はすごいまともでね、丁寧な感じなんですけれども、逆に言うとちょっとですね、子供とかにね、あんまりこう、叱ることができないタイプなのかなと思いますね。だから息子はですね、高校生なんですけれども、金髪でピアスをしてる感じなのかなってちょっと思っちゃいましたね。だから、親御さんはすごいね、普通よりもいい人なんだろうなって思っちゃいましたよね。だからね、こういうの見るとですね、ほんとちょっとね、許してあげたらってね、僕だってそれは思っちゃったりとかするんですよ。でもですね、今回のケースっていうと、許したらですね、結局ね、他のバカッターとかの抑止にならないんで、スシローとしてもですね、こう、やむにやまれずやるしかないって感じだと思うんですよね。だからね、誰かこう記事がなんかで言ってましたけれども、今回の件で、元ですね、フジテレビのアナウンサーの長谷川豊さんみたいな、あくまでこれ、長谷川豊さんは一例ですけれども、長谷川豊さんみたいに許してやればいいんじゃないかってね、なんていう人はね、想像力がね、ない人なんだろうなって言ってるね、そういう人いたんですけれども、僕も本当ね、そうだなと思いますよ。想像力がないから許してやればいいんだって言うんだなと思うんですよ。あ、だから、長谷川豊さんのこの件ですよ、これ。これです、これ。
げんこつ3つでね、許してやろうってね、それですけれども、この件。許せるわけないんですよね。想像力ないのかなと思っちゃいますよね。ただね、これ、長谷川豊さんってそんなアホには僕思えないんですよね。そう思う一方ですね。ちょろっとちょっと話それますけど、ただね、この長谷川豊さんっていうと、これね、僕嫌いじゃないんですけれども、長谷川豊さんね、過去にもね、こんな発言してすごいことになってるんですよ。これがね、これ長谷川豊さんのブログのタイトルなんですけれども、数年前ですよ。はい、これ。こんなブログのタイトルで記事書いたんですよ。自業自得の人工透析患者なんて、全員実費負担にさせよう。無理だと泣くなら、そのまま殺せ。今のシステムは日本を滅ぼすだけだって言ってるんですよね。で、まあ、この内容もね、だいたい同じような感じ。このタイトル通りのことが書いてあったんですよね。で、もちろんね、これ大炎上ですよ。で、その後もね、絶対謝罪はしないって言って、まあ、謝罪しなかったんですよね。で、この時ね、確かね、この件で3つぐらいですね、長谷川豊さんっていうと仕事がなくなってるんですよ。まあだからね、まあそういう人なんだろうなと思うんですよね。ちょっとね、想像力なく発言することがたまにあるってことなんでしょうね。そして、そういった感じでね、想像力なく発言してしまって、炎上して、批判されて、で、今回もそうなんですけれども、それでもね、今回もそうなってるんですけど、長谷川豊さんね、いろいろ突っ込まれるんですよ。突っ込まれるんだけれども、なんかね、論点ずらしの返信をして、謝罪はね、結局しないんですよね。謝罪はしないと結局、この人。そういう人なんですよね、ちょっとね。まあ嫌いってわけじゃないですけど、なんでなんだろうって思うところなんですよね。あとですね、これ、次これ紹介しておきたいんですけれども、次紹介したのは何かっていうと、今回のですね、スシローとか、他のね、回転寿司のお店でも、寿司をですね、レーンに流さない、回らないようになってる店舗が出てきてるんですけれども、でもこれがですね、寿司レーンをこうすれば解決するぞっていう案を、これをですね、お笑いコンビのキングコングの西野がツイッターで提案していて、それがなんかね、絶賛されてるらしいんですよ。らしいですけれども、らしい。これがこんな感じ。これ西野のツイッターですけれども、回転寿司の直づかみ問題、ペロペロ問題は、お客さんのテーブルから手の届かないところにレーンを置く、どの子のっていろいろ書いてあって、まあこれね、わかりやすく言うと、これ。はい、こんな感じ。この図みたいな感じなんですよ、これ。これですね、プラレールですっけ？なんかこう、列車がね、おもちゃの列車が走るやつですよね。で、この図みたいにしろって西野が言ってるんですけれども、この図で見ると、これ、レーン全体をまずね、客席からちょっと奥にするんですよ。で、手がね、すぐには、すごい奥じゃなくてもいいんでしょうけどね、ちょっと奥にして、すぐにね、手が届かないようにするんですよ、まず。で、そこからですね、このおもちゃの列車が走るプラレールみたいに、真ん中の黄色いところあるじゃないですか、黄色いところ。これで、レーンのね、切り替えをして、それでですね、自分のお寿司が流れてきた時だけに、手前のね、自分のところに流れるようにするんですよ。まあ、そういうアイデアなんですよね。確かになーって思っちゃいましたね、これ見て。確かになーっていうね。ただこれが、じゃあこれをするのにね、いくらかかるのかっていうのはね、ちょっと思っちゃいますよね。昔僕ですね、これ回転寿司ってね、どのぐらいお金かかるのかなってことで、まあ初期費用ですよ。で、調べたことあったんですけれど、その時の記憶だと、ね、これね、すごいね、ちいちゃいお寿司屋さんでも、レーンって言うとね、レーン作るのに500万円とかね、してたんですよね、500万円とか。まあだから、店舗に合わせて特注でしょうから、500万円ぐらい全然したんですよ。だからね、この改造を施すことでいくらかかるかっていうと、多分ね、まあ何百万円かしそうですよね。まあだからね、新店舗から順次導入っていうのはありかもしれないですけどもね。そんな感じなんですよ。で、あとですね、他にもね、今回の件の解決策として言ってたのが、今後は注文品が届いた時だけゲートが開くシステムを導入するなど、だからですね、こう人身事故が起きない地下鉄みたいに、こう列車が来た時だけゲートを開けるって感じですね。自分の注文品が届いた時だけゲートを開けるって感じですね。今後は注文品が届いた時だけゲートが開くシステムを導入するなど、当人以外が寿司に触れないシステムを導入するしかないでしょう。って言ってますね。でもそれだとね、それだと面白くないですよね。なんか自分が注文してないんだけれども、流れてきて、あれ食べたいかもって言って、取るのが回転寿司の楽しいところじゃないですか。それが自分の注文した時だけゲートが開くっていうと、もう回転寿司じゃなくていいよってなっちゃいますよね。なんかね、残念な感じですよね。でもしょうがないんですからね。まあそんな感じでした。あと次。で、これもですね、前回の動画でちょっと話したことなんですけれども、前回の動画で何を言ったかっていうと、これがですね、今回の事件のニュース記事についてるコメントで、いくつかあったって話、僕したんですけど、何があったかっていうと、日本の損害賠償の金額っていうのは、被害者を保障するのに十分ではないので、アメリカ並みの金額にした方がいいってコメントがね、いくつか見られたんですけれども、これについてですね、元大阪府知事の橋本弁護士が、もう少しですね、わかりやすくね、話をしてくれてたんで、これちょっと紹介したんですよ。これこういうふうに言ってます。橋本氏は、今日本の裁判では、直接の損害だけしか賠償の対象にならないので、例えば、唾をつけたお寿司だけとか、それがいくつなんだったら、かけるいくらとか、そのことによって株価が下がったとか、他の店舗に影響したっていうところは、基本的には賠償の対象ではないんですよ、と説明し。これ知らなかったです、僕。そうなんですね。で、続けてこう言ってます。
僕はそれは反対です。今後、日本の司法も変えていって、アメリカのように懲罰的賠償ということで、ペナルティを課すということをやらないと、こういう行動が止まらないと思います。と指摘した。本当そうですよね。で、さらに、その上で、ただ、刑法犯として見ても、じゃあこれがものすごい悪質かというと、他の犯罪に比べてもどうなんだっていうことになっちゃう。やはり僕はこれは刑法犯というより民事の賠償額をもっと引き上げて解決すべきだと思いますね。と自身の考えを述べたって感じなんですよね。まあこれね、すごいね、説明が分かりやすいなと思ってちょっと紹介したかったんですよ。はい。ということで、今日はね、だいたいこんなところなんですけれども。で、最後にですね、僕の本当にね、個人的な感想と雑談2つして終わっていきます。もうここからだからね、見なくていいところです。ここから見なくていいです。はい。まず最初、こんなニュースありました、これ。ニュースのタイトルが、ひろゆき氏、スシロー騒動に皮肉、日本のモラルすげえ、弱い者いじめで正義感満たしてる。っていうね、こうやってね、記事があったんですよ。で、これね、もうね、めんどくさいね。中身読んでないんですけれども、ただね、ちょっと言いたかったのが、僕ですね、特にね、ひろゆき嫌いなわけじゃないんですけれども、ただね、思うのが、ただね、日本で誰が一番ですね、人をバカにしてお金を稼いでるかっていうと、まあね、ひろゆきなわけで、ね、だからね、そんな広域からですね、日本人のモラルすげえとかね、だからモラルのこととか言われたくないし、ね、広域からね、モラルのこととか言われたくないじゃないですか。で、さらに、弱い者いじめで正義感満たしてるって言ってますけれども、これもね、広域が言うかなって思っちゃう。ブーメランだって思っちゃいますよね。そういうのちょっと思いましたね。あ、別にね、嫌いってわけじゃないですけどね、ちょっと思いましたね。で、次。で、あとですね、最後に、本当にね、本当に個人的な感想なんですけれども、僕がね、なんかね、ちょっとね、さっきね、ふと思ったんですよ。これはですね、去年あったスシローと同じく回転寿司のくら寿司の山梨県の方の店舗のね、店長がね、自殺してるんですよ。で、これね、もうほぼ完全にパワハラで亡くなってるんですよ。だからスシローの店長がくら寿司のね、スーパーバイザーみたいな人からいろいろ言われてですね、それでくら寿司の店長がですね、パワハラで自殺してるんですよね。しかもなんかこの件っていうと、そこでね、同じく働いてた従業員とかが証言していて、パワハラで間違いないって言われてるんですけれども、ただですね、この件、くら寿司の会社やパワハラとかしてた本人っていうのは、なんだかね、これ認めてない感じで終わってるんですよ。なんか僕はね、こっちの方がもっとね、炎上したらよかったのにとかね、スシローのおとり広告よりも、もっとね、こっちの方が騒がれたらよかったのにって思いましたね。どうなんでしょうね、これ。僕はそこまでね、この件騒ぎになってないって思ってるだけで、結構すごい騒ぎになったんですかね、今回以上に。僕なんかね、このね、パワハラでくら寿司の店長が自殺してる方っていうのが、もっともっとね、今回と同じぐらい騒ぎになったらよかったなって思ってるんですけれどもね。はい。ということで、本当にね、ちょっと個人的な感想でした。はい。ということで、今日はこんなところでございます。